はい、お便りこと陽介です。こんにちは。まあ、先日ですね、ついに、YouTube が、300万回か累計いったということで、で、まあ今ですね、その300万回を記念して、まあ今っていうのは2015年の4月12なんですけど、今日は、4月いっぱいは、プレゼントを受け付けているので、プレゼントコーナーというかプレゼント企画やってたりするんで、よかったらチェックしてみてください。はい、ということで今日はですね、ちょっと紹介しようかなと。で、今更感もあるんだけど、今日はこれです。はい、これね、はい、IO ハブアレシスって知ってますか皆さん。アレシス、はい、アレシスっていうのはどうなんだろう、作曲系のブランドだったりするのかな。うん、まあドラムとかも、電子ドラムなんかも作ってたりだとかしますね。今はインミュージックジャパンっていう、ヌマークとか、赤いとか、アイオンとかっていうグループの中の一つと、あとアルトとかの、一つのブランドになってます。アレシスから出てる、IO ハブについて、今日は、説明をしたいと思います。はい、でこれは一体何なのかということです。で、何なのかと言われますと、オーディオインターフェースというものでございます。で、オーディオインターフェースっていうのの説明も含めてですね、今日は、やりたいと思います。まあ、まず結論から申し上げてですね、これは、作曲だとか、あとは、そうね、パソコンの音を良くしたいとか、まあレコーディングだとか、あとは DJ セットにつないでミックス CD を作ったりだとか、まあその場合パソコンで DJ する人はパソコンが2台いるってことになっちゃうんですけど、とかっていうのに、使うという感じになります。で、なんでこれを紹介するかっていうとですね、最近ですね、円安じゃないですか。で、まあ、だいぶ皆さん苦労してると。まあ、その株が上がってですね、ウハウハな方も見えると思うんですけど、まあ、一般庶民は大体結構苦労してるということでございまして、結構輸入物って結構値段が今上がっててですね、まあまあ大変だという感じで、今までは結構1万2000円とか1万4000円とか、ぐらいしてたものが結構1万8000円とか、もう2万円近くに上がったりだとかっていうことが平気であるわけです。で、そうするとちょっと初心者向けの入門用のインターフェースとして進めてたものが結構2万円近くになっちゃったりとかして、ちょっと高いよなみたいなのがあって、なんか安くていいやつないかなと思って探してたらこいつが来た、ドーンという感じです。はい、じゃあまず早速ですね、開けてみたいなと思います。これで何ができるかっていうのは、まあ、開けながらちょっと説明していきましょうか。まず開けますね。はい。